がっつり手を組んだこの男たち、果たしてどんな戦いを見せるのでありましょうか。特別試合タッグマッチ30分一本勝負を行います。青コーナー230パウンド奥村茂雄、210パウンドジミーヤン、赤コーナー240パウンド長谷博士、195パウンドカズ早し、レフリー和田恭平。沈黙の中にハイトーンの鐘の音が響き渡ってまいりました。さて放送席解説はジャイアント馬場さんです。両者をご覧になっていかがですか。そうですね、みんな緊張していていい顔してますよ。そうですか、行くのか。フロントからのヘッドロックに移行します。ハンマーを落としてまいります。掴みます。腕を殺してまいります。組みに行きます。フロントからの締めを見せてまいります。ハンマーを振り下ろします。組み合います。フロントのヘッドロックに取ります。乾いた音が館内に響きます。掴んだ。パンチを打ち込んでまいります。掴みます。回転してのキックです。スタンディングを取らせます。ロックアップ、逆に振り返した。掴んだ。馬場さん、レスラーというのは本当によく練習するんですが、優秀な選手ほどそれを厭わないですよね。それがなかったらね、やっぱりレスラーとしてやっていけませんよ。そうですね。逆に返します。組み合います。逆に投げてまいります。にわかに館内の温度が上昇してまいります。スイッチしてまいります。クラシカルな技を繰り出してまいります。掴みます。ハンマーを落としてまいります。掴んだ。キックで返します。掴んだ。ラフな展開になるのでありましょうか。ロックアップ、逆に振り返して、行くのか。フライングメイヤーで倒します。組みに行きます。この辺りのグランド殺法なんですが、いかがですか。スタミナを奪うにはいいんですがね、
ここで決めるというのは難しいですね。なるほど。パンチを打ち込んでまいります。組に行きます。フロントからのヘッドロックに移行します。乾いた音が館内に響きます。掴みます。この辺りラフに転じてまいります。行くのか。逆に振り返して返してまいります。ここでタッチです。チョップが唸ってまいります。ハンマーを振り下ろします。掴んだ。ハンマーを落としてまいります。ここでタッチです。組み合います。グラウンドでの攻防に持っていきます。ロープに逃れます。ロックアップ、投げてまいります。スリーパーホールドに入ります。ロープブレイクであります。スイッチしてまいります。掴みます。させません。リング内に戻ります。蹴りを見舞ってまいります。あっと返します。組に行きます。倒してまいります。ストマックを狙ってまいります。組み合います。相手の動向を見据えながら攻めていこうとするのか。ロックアップ。こうやってね、後ろに投げたところにちゃんと踏みを取ってます。はい、やはりね、レスラーの基本は受けですからね。スワンダイブのミサイルキック。スイッチしてまいります。取ります。簡単にはさせませんね。そうですね、レスラーに技を振っても倒れる時はものすごくうまいんですよ。これは分かんないかもしれませんがね、あまりにも上手に倒れるんで。フライングリールキック。行くのか。逆に振り返した。タックルでぶちかまします。ここでタッチです。掴んだ。いやらしい攻めを見せてまいります。ロックアップ、ロープに振った。あーっと、逆にパワーアップ。行くのか。コーナーに振った。ドロップキックであります。足を抱えます。逆に返します。掴みます。後頭部返事。組み合います。フライングメイヤー、ドロップキックを放ってまいります。組みに行きます。さあ、粘着質よろしく、締めに転じてまいります。打ち込んでまいります。ここでタッチです。アピールをしてまいります。組み合います。フロントのヘッドロックに取ります。ハンマーを振り下ろします。15分経過、15ミニッツパース。組みに行きます。巻き投げで切り返します。2位を落としてまいります。
ンドリバースで返してまいります。ロープに逃れます。腕を回します。強烈に打ち込みます。掴んだ。ヘッドバットを打ち込んでまいります。ロープに振ってロックアップ。フロントからの締めを見せてまいります。パンチを打ち込んでまいります。足を取ります。あっと膝十字で切り返す。ロープブレイクであります。顔面に突き刺さります。フロントに捉えます。スロイダー気味に投げてまいります。スイッチしてまいります。あっとエルボー行くのか。ボディースラムで叩きつけます。行くのか。ロープに飛ばした。エルボー腰を落とします。させません。リバースで返します。キックを打っていきます。フロントからのキック組みに行きます。ロープに飛ばした。巻き投げてまいります。肘を打ち込んでまいります。組み合います。対角線に飛ばした。20分経過 20 minutes passに響きます。レッグブリカードロップで落としてまいります。足を狙ってまいります。ここでタッチです。ドロップキックを見舞ってまいります。ロックアップコーナーに振って
そうですね。組み合った。あっと倒していった。地固め4の地固め。プロレスワードの今から繰り出す。岩壁の母の胸に抱かれました。がっちり手を組んだこの男たち、果たしてどんな戦いを見せるのでありましょうか。人間山脈、大巨人がやってきた。宮本ハンディキャップマッチ30分一本勝負を行います。青コーナー、全日本プロレス235パウンド、本間智明。225パウンド、宮本赤コーナー、チーム2000、430パウンド、ジャイアントチーフン。レフリー和田恭平。今ゴングが鳴りました。さて馬場さん、両雄の表情をご覧になっていただきたいんですけど、いかがでしょう。ああ、表情ってもうね、試合始まってますし、なんとも言えないですね。そうですか。逆に振り返してカウンターで切り返してまいります。掴んだ、させません。外してまいります。
抱えます。あっとエルボー、組みに行きます。フロントからのヘッドロックに移行します。ハンマーを振り下ろします。ここでタッチです。ロックアップ、パンチで返します。組み合います。逆に振り返した。馬場さん、このファンの声援というものはレスラーの精神的な部分に働きかけるってことはあるんでしょうか。そうですね、それは力が出ますよ。そうですか。張ってまいります。掴みます。ハンマーを落としてまいります。行くのか、コーナーに振った。この辺りラフに転じてまいります。逆水平、チョップがうなってまいります。肘を打ち込んでまいります。抱えます。エルボー、キックを打っていきます。乾いた音が館内に響きます。スイッチしてまいります。チョップであります。ダブルで放っていった、あります。パンチを打ち込んでまいります。腕をフックします。蹴ってまいります。掴んだ、乾いた音が館内に響きます。行くのか、こういった技一つをとっても一番いいポジションが人によって違うんだそうですね。そうです、足の位置、構え方がね。なるほど。カウントが入ります。掴んだ、いやらしい攻めを見せてまいります。レスリングというのはね、瞬間に何かが出るというのが一番強いんですよ。あー、なるほど。リフトアップ、リフトアップ。こうやって倒れることがね、一見弱く見えるんですがね、倒れた方が痛くないんですよ。はい。受け身を取ってるわけですからね、こういうところが面白いんですよ。あー、そうなんですか。組み合います。フロントのヘッドロックに取ります。ハンマーを落としてまいります。ロックアップ、ロープに振った。逆水平を打っていきます。打ち込んでまいります。返してまいります。腕を捉えます。腕を狙ってまいります。ランニングしたらエルボー、ソワットを打ち込みます。ハンマーを振り下ろします。組みに行きます。コーナーに振って、そのままプラスしてまいります。掴みます。のキック、スイッチしてまいります。腕を回します。ブレンバスターで切り返します。組みに行きます。パンチで返します。掴んだ、パンチを打ち込んでまいります。ドロップキック、打ち込んでまいります。組み合います。させません、張ります。10分経過、踏み出せない。あと逆に投げていった。エルボー強烈、ここでタッチだ。組み合った、逆に振り返した。
中を預けていった。ここでスイッチ。のど輪に捉えた。のど輪だ。腕をフックした。あっと耐えた。フロントキック。蹴り上げていく。逆にロープに振った。タックルぶちかわし。チョップ。その声援に後押しされるかのように入場してまいります。特別試合シングルマッチ30分一本勝負を行います。青コーナー260パウンド、保坂秀明。赤コーナー250パウンド、ジョージハインゼ。レフリー和田恭平。ジョージ。澄み切った音色が打ち鳴らされてまいりました。放送席はジャイアント馬場さんです。馬場さん、よろしくお願いいたします。はい、よろしく。ドロップキックを放ってまいります。あっと、エルボー。ロックアップ。逆に振り返した。逆に返します。組みに行きます。コーナーに振った。ランニングしたらエルボー。
腰を落とします。耐えます。ロープに逃れます。組み合います。逆に振り返して、行くのか。ロープに振ってショルダースルーで投げてまいります。ギロチンを落とします。組みに行きます。川津落としです。アピールをしてまいります。組み合います。外人選手は意外と脆いところがあるんですよ。なぜかというとちゃんと受け身が取れないんですね。頭から落ちてしまう。これは受け身の勉強不足としか言いようがないですよね。ああ、なるほど。ブロックします。ドロップキック。腕を回します。バット返します。掴みます。蹴ってまいります。馬場さん、いかがでしょうか。すごいですね。ものすごい体の入りようですね。全体重を落としてまいります。ロックアップ、ボディスラムです。フロントからのキック、組み合った。打線スイープ、カーズ落とし。花道に移行した。もうなりふり構いませんね。そうですね。なだれ式でやられる。タイを預ける。コメントお願いします。両選手の頑張りに。そうだね。どっちが技を続けて出すかですね。引き起こす。ハンマーパンチ強烈。足を抱えた。あっと、エンジン切り。起こした。いけるか、裏投げ。裏投げ。扇子が開かれた。全体重を落としていった。裏投げに捉えた。裏投げ完工。バット返していった。いけるか。強烈に叩きつける。抱えた。今の技ご覧になりました。そうですね。お国の振りようがないですね。
特別試合シングルマッチ30分一本勝負を行います。出る青コーナー235パウンド気合い信風、赤コーナー270パウンドジムレフリー和田恭平。平井木槌がゴングの眠りを覚ましてまいりました。さて放送席解説はジャイアント馬場さんです。両者をご覧になっていかがですか？そうですね、みんな緊張していていい顔してますよ。そうですか、行くのか、スラム、腕をフックします、させません、外してまいります、抱えます、打たせません、打ち込んでまいります、倒してまいります、バットバックに回った、耐えます、簡単にはいきません、組みにいきます、ヤシの実をかち割ってまいります、掴んだ、フロントからのキック蹴ってまいります、組み合います。馬場さん、ライバルがライバルを育てるみたいなことはあるんでしょうか？いや、そうでしょうね、自分が強くなれば相手も強くなりますからね。負けまいとして練習しますから。はい、ロックアップ、コーナーに振ってに打ち据えてまいります、組みに行きます、逆に投げてまいります、己の体の身を信じて真正面からぶつかってまいります。この男、そのパワーというものはまさにレスラーの凄みをストレートに表すものであります。さあその男が今夜も重戦車のキャタピラを回していくのでありましょうか。キックを打っていきます、蹴りを見舞ってまいります、で返します、ラリアット投げ倒し、行くのか、フロントのヘッドロックに取ります、パンチを打ち込んでまいります、腕を回します、おっとそのまま後ろに落としていった、組み合った、巻き投げで切り返した、抱えた、リング上の殺虫剤 DDT。
タミナないのは分かりますけどね。はい、道のくドライバー垂直に落とした。2カウント、いけるか。コーナーに振った。ラリアット、カウントは入る。耐えました。掴んだ、そのまま腕を決めていった。腕をフックした。 DDT、 一気に料理するのか。サイドを取った。カウントアップで落としていった。いやー、馬場さん、今のはもう瞬間的なひらめきですね。そうですね、ひらめきが新しい技になりますけどね。対角線に飛ばした。ラリアット引き起こす。フィニッシュに行くのか。サイドを取った。そのままゴムで叩きつけた。異様な雰囲気が立ち込めてまいります。館内はボルテージ最高潮であります。特別試合タッグマッチ30分一本勝負を行います。青コーナー280パウンドスティーブ・ウィリアムス、260パウンドマイク・ロトンドン。赤コーナー270パウンド、テル・ケンイチロー、300パウンド、スタン・ハンセン。レフリー、和田恭平。さあ、運命の鐘が鳴った。放送席の解説はジャイアント馬場さんにおいでいただきました。両者の表情なんですが、いかがですか。そうですね、両者いつもと変わりませんけども、今日は2人ともどっか悪いというところがないですからね、良い試合になるんじゃないですかね。ボディースラム行くのか。
フロントからの締めを見せてまいります。パンチを打ち込んでまいります。顔面に打ち込んでまいります。蹴ってまいります。フライングメイヤー、高周波数の音が館内に響きます。ヘッドロックで締め上げてまいります。ロープに逃れます。ロックアップ、ボディスラムで叩きつけます。組に行きます。ボディスラムで投げてまいります。ストンピングを叩き込んでまいります。馬場さん、まあレスラーというのはこれだけの試合をしていますとね、どこかしら悪いところってあると思うんですが、そのあたりいかがですか？これはみんなが同じことをやっているわけですからね、こんなのは理由になりませんよ。そうですか。スイッチしてまいります。組み合います。馬場さん、こういった技一つをとっても一番いいポジションが人によって違うんだそうですね。そうです、足の位置、構え方がね。なるほど。 DDT で繰り返します。組みに行きます。フロントからのヘッドロックに移行します。ハンマーを落としてまいります。組み合います。ボディスラムです。抱えます。フロントからのキック、掴んだ。ラフな展開になるのでありましょうか。腕を取ります。腕を殺してまいります。行くのか、ロープに振った。ロックアップ、切り返します。組みに行きます。あばら折りに持っていきます。ロープブレイクであります。ロックアップ、コーナーに振った。ランニングしたらエルボー、膝を下ろしてまいります。腕を回します。蹴りを見舞ってまいります。グラウンドに持っていきます。ここでタッチです。このあたり引き出しの多さというんですか、何か奥が深いですよね。そうですね。行くのか、こうやってね、後ろに投げたところにちゃんと踏みを取ってます。やはりね、レスラーの基本は受けですからね。キックを打っていきます。倒してまいります。スリーパーに捉えます。組み合います。フライングメイヤーで倒します。スリーパーホールドに入ります。蹴りを見舞ってまいります。腕攻めに転じます。腕を捉えます。腕に照準を絞るのでありましょうか。ロックアップ、逆に振り返して、汗がミストとなって飛び散ります。腰を落とします。ハンマーを振り下ろします。リング上はヘッドロックの体勢、ロープブレイクであります。組み合います。サイドからヘッドロックの体勢に移行します。ロープに逃れます。掴んだ、ボディスラムで投げてまいります。
打っていきます。ヘッドロックで締め上げてまいります。行くのか。リング上はヘッドロックの体勢。スープが飛んで放っていった。ロックアップ。サイドからヘッドロックの体勢に移行します。掴みます。腰骨のあたりを打ちつけてまいります。ワイヤーマンズキャリー。組み合います。対角線に飛ばした。ショルダーをぶつけていきます。行くのか。外人選手は意外と脆いところがあるんですよ。何かというとちゃんと受け身が取れないんですね。頭から落ちてしまう。これは受け身の勉強不足としか言いようがないですよね。ああ、なるほど。こうやって倒れることがね、一見弱く見えるんですがね、倒れた方が痛くないんですよ。はい。受け身を取ってるわけですからね。こういうところが面白いんですよ。ああ、そうなんですか。実況席まで鈍い音が聞こえてまいります。組みに行きます。コーナーに振って重いチョップであります。フロントからのキック。あとリバースで返してまいります。組みに行きます。投げてまいります。ゴツゴツした鈍い音が響きます。ロックアップ。アマレス式で倒してまいります。15分経過。アピールをしてまいります。組み合います。させません。抱えます。逆に投げてまいります。館内に響きます。フロントのヘッドロックに取ります。抱えます。ババさん、これはちょっと首が辛いですね。首自体もそうなんですがね、首をかばうために他の部分に負担をかけてしまう場合がありますよね。行くのか。逆に振り返した。に打ち据えてまいります。スイッチしてまいります。ロックアップ。コーナーに振った。走り込んでのエルボー。ストンピングです。館内もヒートアップしてもらいました。素晴らしい決めですよ。行くのか。ロープに飛ばした。逆に返します。組み合います。ロープに振って蹴ってまいります。組みに行きます。あっと、リフト。場内のファンもこうしてまいります。グーパンチです。ノーパンツーだ。それはないですね。レフトハンドでライアット。一気に決めていった。ロープブレイク、ロープブレイク。掴んだ。顔面へのキック。
一つ一つに重みがありますからね。カバーの体勢、ここで時間を取りすぎますね。スタミナないのは分かりますけどね。はい、サイドを取った、させません。円陣切り、ユニットが結成されました。その姿を今表します。
地響き、選手たちの闘志に火が灯る瞬間であります。アジアタック選手権試合60分一本勝負を行います。青コーナーチャレンジャーチーム260パウンド小島さとし、250パウンドジョニースミス、赤コーナーチャンピオンチーム300パウンド嵐、275パウンド荒谷信孝、レフリー和田恭平。打ち鳴らせ、今ゴングだ。さて馬場さん、両雄の表情をご覧になっていただきたいんですけど、いかがでしょう。ああ、表情ってもね、試合始まってますし、なんとも言えないですね。そうですか。キックで返します。ショルダータックル。エルボー。行くのか。フロントのヘッドロックに取ります。ハンマーを振り下ろします。足を狙ってまいります。組み合います。ボディスラムです。蹴ってまいります。ロックアップ、ロープに振って組みに行きます。巻き投げで切り返します。馬場さん、角界では朝起きたら強くなるなんて言いますが、レスラーにも同じことは言えるんじゃないんですか。そうですね、それだけのことを毎日やってますからね。はい。ロックアップ、投げてまいります。リング下に降ります。リング下に降ります。フロントからのキック、倒してまいります。スリーパーで締め上げます。組み合います。フライングメイヤー。打撃をただ耐えたらね、僕らアメリケンって言うんですが、浮き離れの症状が出てしまうんですよ。だから上手に浮き身を取らないとね。なるほど。ボディスラムで投げてまいります。抱えます。蹴りを見舞ってまいります。腕を取ります。耐えます。組みに行きます。リング内に戻ります。リング内に戻ります。行くのか。対角線に飛ばした。ランニングしたらエルボー。ここでタッチです。スイッチしてまいります。ロックアップ、フライングメイヤーで倒します。高周波数の音が館内に響きます。こういうのを見てもね、ちゃんと浮き身を取ってます。はい。ですが、まずやられることから覚えます。どんな技を振ってもそれに耐えられる練習は毎日やってますからね。そうですよね。本当にレスラーは日々の努力と言いますが、練習をよくしますもんね。そうです。掴んだ。乾いた音が館内に響きます。行くのか。キックを打っていきます。させません。
向けてまいります。蹴りを見舞ってまいります。このあたり負けん気の強さというものが出ていますよね。素晴らしいキャラですよ。ロープに振った。ですように技を振っても倒れるときはものすごくうまいんですよ。これは分かんないかもしれませんがね、あまりも上手に倒れるんだ。エルボーでブロック。あっとエルボー打ち込んでまいります。パンチを打ち込んでまいります。あります。ブレンバスターでぶん投げます。組み合います。そのまま後ろに落としてまいります。さあ STF に入ります。地獄のツーパートン、ストンピングです。ねちっこい展開に移行してまいります。これが引っこ抜きですね。そうですね。10分経過、10ミニッツパース。この辺の技の展開いかがですか。素晴らしいキャラですよ。組みに行きます。フロントからのヘッドロックに移行します。ハンマーを落としてまいります。乾いた音が館内に響きます。ハンマーを落としてまいります。腕を殺してまいります。組みに行きます。ロープに飛ばした。掴んだ。ボディスラムで叩きつけます。レトロ調の技を繰り出してまいります。ロープに逃れます。ロックアップ、フライングメイヤーで倒します。スイッチしてまいります。あっとダイヤモンドカッター、ストンピングを叩き込んでまいります。フロントに捉えます。打たせません。組み合います。逆に振り返してカウンターであります。カイナ力で締め上げてまいります。行くのか、逆に投げてまいります。フロントからのキック、足に照準を絞るのでありましょうか。蹴ってまいります。脳天砕きブレンバスター、エルボーを入れていきます。キックを打っていきます。ラフサッポーに転じます。腕をフックします。簡単にはさせませんね。そうですね。バックに回った。簡単にはいきません。エルボーで返します。ドロップキック、ギロチンドロップ、掴みます。ハンマーを振り下ろします。チョップであります。
いやらしい攻めを見せてまいります。ジャンピングしてのエルボー、全体重を乗せたエルボー、組み合った強烈ダイヤモンドショット、首をかっているのか、立たせていく、抱えた、あっと DDT、強烈掴んだ、引きました、本座になりましたかね、直下式で落としていった、カウント2つ惜しい、ガチッと組み合った、そのまま後ろに落としていった、ボディースラムで叩きつけた、腕をフックした、正面から投げを威張った、強烈逆エビ固め、耐えました、エビに固める、これで時間が進みますね、そんなものが分かりますよね、サンドイッチで払っていった、キャメルクラッチで強烈に締め上げる、ここでスイッチ、腕をフックした。
ガジェット組み合った、ロープに飛ばした、ラリアット、抑え込んで、カウント 2.5、 まだまだです。フロントキック、いけるか、ロープに振った、突き上げるようなドロップキック、ちょっと強烈、カバーの体勢、蹴り上げていく、投げ捨て式のパーパール、30分経過、30ミリッパー、ドッグランサー、4センターです、カウンター2、返しました、強烈ダイヤモンドシャッター、片エビに持ち込む、ガジェット組み合う強烈ダイヤモンドシャッター、リングに戻ります、リングに戻ります、抱き起こす、正面から投げていった、タックルぶちかわし、肉体を躍動させる、漂着してしまった、腰を落とす、打たせない、おっと外した、強烈なドロップキック、ブレンバスター行くのか、いやー、ババさん、今のはもう瞬間的なひらめきですね、そうですね、ひらめきは新しいなと思いますけどね、腕を回した、蹴っていった、コーナーに登って、リングに戻ります、組み合った、ロープに振って、ラリアット、馬場さん、決まり具合はいかがでしょう、そうですよ、まだ辛抱できるぞ、ここで2段のゴング、
魔性のスリーパーが火を吹くのか。さあ飯塚隆が入場であります。特別試合シングルマッチ45分一本勝負を行います。青コーナー240パウンド飯塚隆。赤コーナー240パウンド太陽。和田恭平。打ち鳴らせ、今ゴングだ。さて放送席解説はジャイアント馬場さんです。両者をご覧になっていかがですか。そうですね、みんな緊張していていい顔してますよ。そうですか。逆に振り返して掴みます。あっとエルボー組み合います。投げてまいります。組みに行きます。フロントからのヘッドロックに移行します。パンチを打ち込んでまいります。エルボー、フロントからのキック、テイクダウンを奪います。ロックアップ、倒してまいります。ラフサッポーに転じます。エルボーを入れていきます。腕を回します。ストマックを狙ってまいります。皆さん、レスラーというのは本当によく練習するんですが、優秀な選手ほどそれを厭わないですよね。それがなかったらね、やっぱりレスラーとしてやっていけませんよ。そうですね。蹴ってまいります。行くのか。ババさん、こういった技一つを取っても一番いいポジションが人によって違うんだそうですね。そうです、足の位置、止まり方がね。蹴りを見舞ってまいります。返してまいります。キックを打っていきます。組みに行きます。ロープに飛ばした。あっと、そのまま倒します。膝を狙ってまいります。組み合います。フライングメイヤーで倒します。このあたり引き出しの多さというんですか、何か奥が深いですよね。そうですね。蹴ってまいります。足を取ります。バックに回ります。スリーパーで締め上げます。レスリングというのはね、瞬間に何かが出るというのが一番強いんですよ。あー、なるほど。キックを打っていきます。足を抱えます。バックを取ります。肘を打ち込んでまいります。レッグロックに持っていった。ロープに逃れます。行くのか。ヘッドロックで締め上げてまいります。張ります。腰を落とします。
この辺りの関節攻撃いかがですか。こういう攻撃は後々生きてきますからね。ロックアップ、川津掛けで倒します。フロントからのキック、キックで返します。エルボーを入れていきます。テイクダウン、ストンピングです。ロープブレイクであります。ドロップキック、ストンピング、すごい音がした。腕を回した、ブレインバスターで叩きつける。さあこれは逃れることができるのか。ローザ行くのか。あっとそのまま後ろに投げていった。エルボードロップ強烈、ウルネルソンの体勢、チョークスリーパー、ロープブレイク、ロープブレイク、頭を掴んで、あっと逆に蹴っていった。ガチッと組み合った、ロープに振った、ストバックに突き刺さった。あっとダメか、キャメルクラッチで強烈に締め上げる。耐えました。ドラゴン行くのか、ウルネルソンか。もう精神力だけで打ってますね。そうですね。そのまま腕を取った。完璧にたどり着きました。全体重を乗せたエルボー、一気加勢に打たせない。腰に手をチョークで締め上げる。ここで持っていくのか、チキンウィングで固めていく。完璧にたどり着きました。首根っこを掴んだ、なんと円錐切り。蹴り上げていく、サンボリューで決めていった。水平打ち。
シャイニングウィザード、一瞬の魔法を使い、エクスプロイダーの体勢、サンドジコミのスープレックス。さあ、ジュニアの赤鬼、和田氏、内政信が入場してまいります。特別試合シングルマッチ60分一本勝負を行います。朝信、青コーナー全日本プロレス235パウンド内政信、赤コーナーチーム2000250パウンド正弘、レフリー和田恭平、朝信、ゴングが打ち鳴らされてまいりました。放送席の解説はジャイアント馬場さんにおいでいただきました。両者の表情なんですがいかがですか。そうですね、両者いつもと変わりませんけど、今日は二人ともどっか悪いというところはないですからね。よい試合になるんじゃないですかね。ロックアップ、コーナーに振って、まさに行き詰まるような攻防。馬場さんはどのあたり注目されてますか。まあどっちが優勢というんじゃなくて、お互いに意地がありますからね。はい、行くのか、倒してまいります。スリーパーに捉えます。打ち込んでまいります。強烈なキックです。掴みます。乾いた音が館内に響きます。馬場さん、各界では朝起きたら強くなるなんて言いますが、レスラーにも同じことは言えるんじゃないんですか。そうですね、それだけのことを毎日やってますからね。はい、組みに行きます。フロントのヘッドロックに取ります。ハンマーを落としてまいります。組み合います。さあ粘着室よろしく、締めに転じてまいります。ロープに逃れます。行くのか、逆に投げてまいります。そのグラウンドテクニックは抜群のものを持っております淵正信。その粘着室たっぷりのテクニックと淵独特の肘を使った豪快なインサイドワーク、まさにこの男ならではの攻撃であります。こうやってね、後ろに投げた時にね、ちゃんと踏みを取ってます。はい、やはりね、レスラーの基本は受けですからね。
キック。対角線に飛ばした。喧嘩キック強烈。なんだろう。組みに行きます。ボディースラム。張ってまいります。コーナーに振った。この辺りラフに転じてまいります。レスリングというのはね、瞬間に何かが出るというのが一番強いんですよ。あー、なるほど。抜けてまいります。膝を狙ってまいります。あります。ロックアップ返してまいります。ラフ殺法に転じます。打ち込んでまいります。ロープに振った。そのまま後ろに投げてまいります。腕を取ります。肘を打ち込んでまいります。空を打ち込みます。逆に返します。ナックルを打ち込んでまいります。逆に倒します。足を狙ってまいります。組み合います。投げてまいります。ストンピング、蹴りつけてまいります。バックドロップで叩きつけます。ボルテージが上がります。腕を捉えます。この辺の技の展開いかがですか。素晴らしい気配ですよ。抱えます。ハンマーを振り下ろします。組み合います。正面から投げを威張った。見栄を切った。最高 STF 耐えました。バットパンチいけるか。強烈に締め上げる。ハンマーを振りかざす。ガチッと組み合った。巻き投げで切り返した。組み合った。場外に落とした。場外に降りる。蹴り上げていく。フロントキック。奥歯を噛みしめた。スクリュー系のパイルドライバー。場外に移行した。リングに戻ります。リングに戻ります。顔面蹴り上げる。いけるか。コーナーに振った。喧嘩キック。いや、無意識になんだけど気になるんじゃないかと思いますけどね。はい、組み合った。逆に返した。押しつけパイルドライバー。
飛ばした。強烈、いけるか。すごい形相で締め上げていく。サイドを取った、蹴っていった、小股に挟んだ、打たせない、外した、肉体を躍動させる。本当になりましたかね。この男たち、果たしてどんな戦いを見せるのでありましょうか。マケラカシドドドブロロロロロ。強力なタッグが結成されました。今2つの魂が1つになってまいります。世界タッグ選手権試合、60分一本勝負を行います。青コーナーチャレンジャーチーム、240パウンド川田俊明。240パウンド長井光弘。赤コーナーチャンピオンチーム、今だ350パウンドアブドラザーブッチャー、400パウンドジャイアントキマラ、レフリー和田恭平。澄み切った音色が打ち鳴らされてまいりました。放送席の解説はジャイアント馬場さんにおいでいただきました。両者の表情なんですが、いかがですか。そうですね、両者いつもと変わりませんけど、今日は2人ともどっか悪いというところがないですからね。良い試合になるんじゃないですかね。実況席まで鈍い音が聞こえてまいります。相手の動向を見据えながら攻めていこうとするのか。ロックアップ、ボディスラムで叩きつけます。頸動脈を締め上げてまいります。ロープブレイクであります。掴んだ、ラフに転じる、行くのか。フライングメイヤーで倒します。ここでタッチです。馬場さん、
このファンの声援というものはレスラーの精神的な部分に働きかけるってことはあるんでしょうか。そうですね、それは力が出ますよ。そうですか、組に行きます。逆に振り返した。このあたり館内もヒートアップしてまいりました。素晴らしいキャブですよ。掴みます。ストマックに突き刺さります。組み合います。ボディスラムです。キック攻撃を見舞ってまいります。抱えます。蹴りを見舞ってまいります。ボディスラムで投げてまいります。掴んだ。キックで返します。組み合います。フロントのヘッドロックに取ります。ハンマーを振り下ろします。このあたり切れ味鋭いですよね。これはものすごい重たいですよ。はい、ニーアタック。抱えます。逆に投げてまいります。ストンピングを叩き込んでまいります。掴みます。乾いた音が館内に響きます。ロックアップ。ロープに振った。腕を回します。腕を決めてまいります。ロープに逃れます。します。あとリバースで返してまいります。ロープブレイクであります。フロントからのキック、場外に落とします。ボルテージが上がります。リング下に降ります。喉元に打ち込んでまいります。行くのか。ボディスラム。腰を落とします。させません。レスラーに技を食っても倒れる時はものすごくうまいんですよ。これは分かんないかもしれませんがね、あまりにも上手に倒れるの。リングに戻ります。組み合った。締め上げていった。エルボーを入れていく。掴んだ。ハンマーを落としていく。馬場さん、これはしんどいですね。一つ一つに重みがありますからね。顔面蹴り上げる。いけるか。逆にロープに振った。あっとカウンター。ガチッと組み合った。10分経過。ボディスラムで投げつける。
ここでスイッチ。サンドイッチで上がっていった。打ち込む顔面。ガジェット組は投げていった。Thank you.
ックフ